こんにちは。こんにちは。こんにちは。ちょっと今の中央に来ていただいて、はい、皆さんの方を見て、まずはベスト30のメンバーを背負ってプレスの皆様にご挨拶をお願いします。あ、僕です。第28回ジュノンボーイスーパーボーイコンテストグランプリの飯島ひろきです。まあ、今日はね、あのベスト30お披露目会って初めての試みなんですもんね。だから皆さんもぜひぜひどんどんアピールしてってね、俺だ俺だって言っちゃってください。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。あー、でもそうですね、僕も割と高校生まではそんな知らない人と喋れなかったんですよ。まあ、知らない人と喋るのは普通ですけど、でもなんか人と喋るようにコミュニケーションを取るようになって、なんか喋るのが楽しくなったりとか、なんかこの人を欲しくってみたいなとか、なんかちょっと面白いものちょっといじりとかもあるんですけど、なんかそういうのがいろいろ喋ってて面白いのが生まれるのがすごい楽しいなって自分でも感じてて、それで結構僕喋るのが得意になりましたね。でも思ったこと言っちゃうタイプです。思っちゃうことを全部言っちゃうタイプです。だからもういっぱい喋りましょう。いっぱい喋った方がいいです。そう、喋った方が力も体も抜けますし、なんかいいじゃないですか、雰囲気的に。そんな感じです。ありがとうございます。喋ります。喋ろう。喋ります。エールですか。そうですね、まあ期間はもうあと残り限られた時間になりますけど、まあ自分の出せる全力を、まあそれこそ僕の時は多分そのショールームさんがなくて3つだったと思うんですけど、もう活用できるものをフルに活用して、ぜひぜひどんどん自分ってこんないいんだぞって、まあなんか格好つけるってあれじゃないですけど、なんか本当に全面的にいいものを出していけばいいんじゃないかなって僕は思ってます。ありのままで、ありのままでいった方がいいです。オスカープロモーション公式 YouTube チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、飯島ひろきです。今回第31回ジュノンスーパーボーイコンテストのベスト30のお披露目会にゲストとして参加させていただきました。3年前は特に何も考えてなかったですね。なんかそう、今年31回で、まあ、僕が28回なんですけど、まあそう、改めて3年経ったんだなって思うと、なんか時の流れが早いというか、なんか不思議な感じですかね。あ、でも身長ちょっと伸びましたね。身長ちょっと伸びたのと、3年前、そうですね、まあでもなんかひげがあとちょっと生えてくるようになりました。なんか体の心身の成長だと、中身もやっぱそういう北海道から札幌から東京に出てきてとか、まあ社会としてって、やっぱいろんな成長を現場で勉強させていただきました。本当にもう毎日勉強の日々ですし、いろんな刺激もたくさん受けるので、なんかそう、逆に3年前受けてなかったら、今ちょうど大学4年生で就活の時期、まあ、卒論でハーハーヒーヒー言いながらやってたと思うので、そう考えるとなんか人生でいろいろあるんだなって思います。あ、でも考え方ですかね。なんか客観視できるようになったというか、なんか今まで一本にしか目線いかなかったんですけど、視野広く見ることができるようになりました。ということで、以上飯島ひろきでした。